こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。そう、流型潜水艦12隻がほぼ完成した中、太平洋型潜水艦が進水式を迎えたことは令和2年のことだ。はじめこそ太平洋という言葉に違和感があったが、今では双流型と並んで呼び慣れてきた。不思議なものですね。では今回太平洋潜水艦の魚雷について見ていきます。発射管についても見ていきますね。日本は通常動力型潜水艦ではトップクラス、米国は原子力潜水艦でトップクラスでは、日本領海内は世界最強なのかな。2020年10月に命名式と進水式を無事に終えた海上自衛隊の新型潜水艦太平洋は、前級の総流型11番艦東流、12番艦欧流をさらに正常進化させた艦艇だ。今回の命名によって太平洋型と呼ばれることになったこの1番艦は、推進方式にディーゼル機関とリチウムイオンバッテリーとモーターを組み合わせた通常動力型潜水艦である。太平洋の推進方式は前級の双流型東流以後と同じではあるが、前者が元はスターリング機関と鉛製のバッテリーを搭載していたことに比して当初から専用設計された点が異なる。このため、さらに、総、流型、東流などよりも長い連続潜航時間、行動範囲を獲得し、かつ場所を必要としたスターリング機関を廃止したことで、艦内のスペース効率も向上したとみられる。このことは、太平洋から導入された乗組員のジェンダーフリー対策にも寄与しており、狭い潜水艦内にもかかわらず女性用の休息スペースを区画を分けて設けることも可能とした。太平洋は基準排水量が約3000トンで、全長が 84.0 メートル、最大幅が 9.1 メートルとなっており、水中での排水量は未公表だが、4250トンから4300トン程度ではないかと推測されている。潜水艦の目であり、耳であるソナーも、新型の ZQ9-8 統合式が搭載され、これにより、従来型よりも、目標の探知精度、能力のさらなる向上が、図られており、ここで得られた情報を兵装とも連携する。太平洋は、こちらも、従来型と同様に、艦首部分に6門の 533mm。魚雷発射管を装備しており、89式超魚雷や新型の18式超魚雷、また、対艦ミサイルのハープーンを運用することが可能となっている。ただし、新型の18式超魚雷はおよそ94億円と言われる開発費を投じて、2022年2月までの間に配備が進められていく予定であり、太平洋の収益状況によって、これには多少のズレも生じるかもしれない。太平洋は2021年度の概算の予算の中で、5番艦までの建造費用が要求されているが、2020年11月の現時点では最終的に何隻が建造されるのかは正式に公表はされていない。ただ、前級である総
竜型が11隻収益中、1隻偽装中、前々旧親潮型が9隻収益中、2隻が練習艦であることから、親潮型との大隊を勘案し、合計8隻は建造されるとの見方が、有力視されている。2018年12月に発表された防衛大綱では、潜水艦の22隻体制の構築が記されていたが、このままで推移すれば、双竜型12隻、親潮型9隻に太平洋を加えれば、一応、この体制が整うことになる。このため、太平洋型が8隻まで建造される場合には、親潮型が2隻を残して全て代替されるか、もしくは収益する潜水艦を増加させる方向に進む可能性もあると考えられる。現在の仮想敵国である中国海軍の増強のスピードを見れば、海上自衛隊の潜水艦22隻体制が強化されることも十分予期されるが、その場合には現状でも苦慮している要員確保が大きな問題となるだろう。太平洋は約70名の乗組員が必要とされているが、前級の双竜型は約65名であり、通常動力型潜水艦として大型とはいえ、省力化という点では課題を抱えていることも事実と言えよう。さて、日本では太平洋の浸水によって潜水艦隊のさらなる強化への期待が高まっているが、仮想敵国としての中国の見方がどのようなものか、一例を挙げてみていこう。中国メディアの中国軍網は、2020年10月21日に太平洋について言及し、従来型の双竜型から向上した約2週間以上に及ぶ連続航行期間を指して警戒を要するとの見解を示した。ことに、太平洋は水中での静粛性が増加していることから、これを探知、発見し追尾することは難しいと評し、日本での下馬評とそう異なることのない指摘を行っている。また、2020年10月17日の今日頭上という中国メディアは、前日の中国軍網とほぼ同様な見方を示しつつも、太平洋はあくまで通常動力型潜水艦としては優秀だとし、原子力潜水艦の優位を主張している。中国は新型の原子力潜水艦を保有しているのだから、日本の太平洋がいかに通常動力型潜水艦として優れていようとも、これを上回ることはないとの結論を下した意見だ。確かに燃料補給がほぼ不要であり、水中移動時も高速度を実現可能な原子力潜水艦は脅威だが、対潜哨戒能力ではまだまだ日米に劣ると言われている中国にはこのままの状態でいてほしいものだ。日本が原子力潜水艦を保有できないことには間違いがないので、同じ土俵で争わなくてよいように、できるだけ中国にはこうした今日頭上の意見を貫いてくれる方が後押しやすいと感じられる。